クジラの赤ちゃん大きくなれ。文神沢俊子絵阿部博司クジラの赤ちゃん大きくなれ。静かな南の海に。 ザトウクジラののお母さんの歌声が響きます。小さな海のゆりかごで赤ちゃんおねんねしてますか空には三日月金の月波もチャプチャプチャプーンお歌を歌ってくれるからよい子でねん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 しようねんねんようおやクジラさん空から三日月さんが答え声をかけました赤ちゃんはどこにいるのお顔を見せてちょうだい お月様、あななたが丸くなるく頃に。きっと生まれてくるでしょう。その時見てやってくださいな。クジラのお母さんが答えままししした。じゃあ楽しみにしてみますよ。クジラの赤ちゃんはお母さんのお腹の中で二人の話を聞いてうふんと笑いました。お母さんのお腹の中にも小さな海のように温かなプールがあって赤ちゃんはそこにぷ,かりぷわりと浮かんでいたのです。 待っててねお母さんお月様待っててねそう言って赤ちゃんは眠りました金色の三日月さんが少しずつ太っていきとうとうまん丸になりましたそしてその夜赤ちゃんはお母さんのお腹の小さな海から外の海へと滑り出ました波がその体をふわりと抱き止めましたかわいい子私があなたのお母さんですよ 赤ちゃんはお母さんの背中におんぶされてずっと浮かび上がりました。すーと浮かび上がりました。お月様は赤ちゃんを見つけました。生まれたのね、おめでとう、お月様が言いました。それと一緒に、ブオー、赤ちゃんは白い息を吹き上げました。これが初めてのご挨拶でした。クジラのお母さんはヒレで赤ちゃんを抱いておっぱいを飲ませます。 ほらおっぱいをお上がりごっくんごっくん。赤ちゃんはおっぱいを飲みます。なんておいしいのでしょう。クジラのお母さんと赤ちゃんが水に潜ったそのあともお月様はをうれしそうに歌っていました。まんまる月夜に生まれた赤ちゃん。太って太って大きくおなり。歌って泳いでジャンプして。明るい昼の海です。 大人のクジラたちが空に向かってジャンプしています。ドーンドーン落ちてくるたび大きな水しぶきが上がります。お兄ちゃんお姉ちゃんのクジラたちもみんなで飛びっこはねっこ赤ちゃんのクジラはプカプカ浮きながら見ています。いいないいなブオーお母さんが息を吐きます。真似した赤ちゃんも息を吐きます。ブオー何度も潜って浮かんではブオー。 ブオーウィンウィンドップンお母さんが潜ります尾びれが高く上がります真似して赤ちゃんもドップン尾びれがちょっぴり上がりますドップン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 ドーンお母さんのジャンプすごいすごいしぶきが上がる虹が出る赤ちゃんもジャンプ力いっぱいほらドーン 赤ちゃんクジロは潜って浮かんで泳ぎます海のお腹に潜ってくるん浮かんでプくん魚が見てるよお母さんが見てるよほらもう一度くるんプくんくるんプくん上手に泳げるようになったねお母さんが言いました今夜も良いお月夜です 赤ちゃんはお月様の下でジャンプしました。見て見てお月様。僕こんなに飛べるよ。ドーン、ドーン。おお、私のところまで飛んできそうだね。お月様が笑いました。春、クジラたちは連れ立って北の海へ出かけます。お母さんクジラが言いました。みんなと一緒に行きましょう。おいしい魚が待っているわ。さあ出発です。お月様が空から言いました。 みんな元気で行くんですよ。私はいつも見てますよ。